はじめまして。桃山東小学校周辺にお住まいの皆様、京都の青葉整骨院です。交通事故治療でお困りの方、青葉整骨院の交通事故患者様の声を一度ご覧ください。交通事故で、むち打ちと肩と腰の治療を受けたいと思って、いろんな病院に行ったんですけれども、なかなか診断をうまく聞き入れてくれるところがなくて、で青葉整骨院さんに、出会いました。でそれからというものを親身に聞いていただいて、症状も良くなって、回復に向かっています。でやはり交通事故治療がですごい困ってて悩んでたんで、それをすごい気に留めてくれはって、親身になって、相談を受けていただけました。良かったです。